りました、忙しい時ね。で、最初に登場したのがバッテリーを捨てらんない。あ、そうなの？自転車販売店とかに全然違う大きさが。高いね。加湿器どうしようか。うわ、もうこれもいらないな。いや。これそれ、いや、それは使う。使うよ。それに乗せられると困る。あ、そうか。取り出しやすくしとかないといけない。こういうとこか。どうしようかな。これを機に一気に処分するか。
ごい高い家具買っても売るときはすごい安くなると。ああ、しょうがないよそれは。座ってみる。よいしょ。よいしょ。うんうん。あ、いいんじゃないこれ。